今さっき、この狂乱の猫を攻略したので、ちょっと簡単すぎるようになるやり方を説明していきたいと思います。みんなはムートダメとかするかもしれないけど、一番最適なモンスターがいます。射程も長いからクマとかを楽勝に倒せるようになるので、ぜひ見ていってください。皆さんはカサゴ地蔵の進化、地蔵要塞カムイさんを持っていますか？確か地蔵要塞のカムイさんは肺攻撃で黒い敵に強いです。こいつの進化ですね。ちょっとここジェンヌだったから変わったけど、そこまで変わらないと思うので、今日はちょっとどういう風にやるかやっていきたいと思います。ちなみにこのカムイは結構生産速度も速いし、射程も長く攻撃力も高いので、だいたい1回4万なので3体くらい貯めたら楽にこの2人いれば倒せます。ここはテサランより攻撃力がなるべく比例するくらい。テサランはちなみに10万くらいあるので、それくらいあるモンスターを入れてたら確実に勝てます。それ以前に攻撃速度が速くて10万くらいは優位にいけるっていう人も、ここは私のを見てみたら楽に倒せると思うので、ぜひ見ていってください。それではちょっと時間がかかるので、カムイダメにはカットします。結構かかるので、1体目出してどれくらいの速さで増えていくのかちょっと見せていきたいと思います。この1体だけでもこんなに進むんですね。早すぎませんか？初めてゲットしたんですけど自慢的には思ってないので大丈夫です。正直これもまだ狂乱の一番弱いやつだから絶対勝てるかわからないけど、さっきは圧勝したので多分今度は倒せると思います。今回も同じ仕方なのでゆっくり見ていってください。だいたいもうこれくらいの速さです。見らなくてもこれくらいの速さの位置が変わってます。じゃあだいたい結構たまる白付近に来るまでカット。アドバイスなんですけど、ここはテサランだけでもを貯めてもいいと思います。攻撃力も高いし、単体だけどもその分攻撃速度がムートよりかは速いと思うので、その分貯めやすいです。単体っていうのがやばっとしてしまった。やり直すので、貯め終わるまでカット。ごめんなさい、ちょっとさっき間違えて猫ドラゴン出してしまったので、ちょっとここは裏技を使わせていただきました。じゃあ今度こそ貯め終わるまでカットします。ごめんなさい、ちょっと言い忘れたんですけど、せめて3体以上は貯めた方がいいです。私は再生速度上昇のお宝は2章まで取っていたかもしれません。1章は必ず全部取ってます。全部しましたから。その動画は多分あると思うんで、見てみてもいいです。じゃあ今度こそカットしたいと思います。それではちょっとごめんなさい。この2人のカムイが息が合わさりすぎてちょっともう来ちゃいました。だからもうやっていきたいと思います。ちなみにこの狂乱の猫の場所は猫ジェンヌに変えた方がいいです。皆さんはスロット順はこのようにお金順に並べていると思うので、お金順にこの狂乱の猫をジェンヌに変えてやってみたらいいと思います。それでは頑張っていこう。ちょっとどうやって編集アプリ多分大人になったらやってみようと思うので、それもいつか作るので見てください。頑張ります。この200台センスは結構重いんですよ。だから移動させてちょっと軽い
スマホでやっていきたいと思っています。スマホよりも正直あれの方が好きなんですけど。でも、2体だけでも結構安定しています。私にとってはもう、ものすごい安定しているように感じるので、まあ、やってみてください。やっぱ、狂乱の猫変えた方が良かったかな。結構安定してたと思ったけど、最初だけだった。ほら、倒した。射程的にもう入りやすいです。もう当たりますね。いや、ちゃんと18レベルくらいあれば確実に耐えます。確か。ほら。嘘はつけませんからね。ドスンって嘘を流す動画なんて見たくもありませんね、僕。私も。危な。負けそうにはならない。だってさっき圧勝したもん。くそ。先っちょまでダメージが当たるならもう最強やねって感じですね。もうコスモくらいの射程はあってほしかったです。どっちかというと範囲攻撃で射程重視なんですよね。昔話のキャラたちは。多分そろそろ1回ノックバックすると思いますから。よし。ほら。意外と安定してます。すごいでしょ？これでもまだ難しくない方なんで結構悔しい思いをしました。これで3体。これで私がやっていたのと同じ安定感を保てます。でもこれ意外と息を合わせたら攻撃速度が攻撃間隔が短くなるから逆に良かったのかもしれませんね。出すタイミングはお好みでやった方がいいと思います。絶対合ってるわけでもないし、第一、ジェヌがいないから雑魚処理が全然できてないので、なかなかできませんね。そういうところです。これから喋ることがないので、ちょっと頑張ってやっていきたいと思います。多分、集中すると無言になるので。あとはこれの繰り返しなので、カットしようか迷いますね。これはもう、狂乱なので、どういう風に倒せるかちょっと見せたいので、見てください。狂乱のクジラはいりません。壁役になりますね、完全に。でも強い壁役として、多分1回くらいは像の攻撃耐えると思うんで。結構耐えますね、もう。これでもまだ28か29、28です。でも28でも結構耐えますね。いいじゃんって感じにします、私たちは。これでもう余裕になります。3体もいれば。ほら。たまたま思いついたのがこれです。たまたまなんですけど。もう死んじゃった。嘘？重なってる？でも2体死んだ感じ？やばいかも、意外と。あと1回なので、これの繰り返しです。多分クジラとかいれば楽に勝てます。逆にクジラの場所2体をジャンパーとか、射程が長い猫ジャンパーとかを使ったら、余計ダメージを与えやすくなると思います。相手壁だから、攻撃力の高い壁だから、しなかったら攻撃できるから、私は入れています。それでは、あと少しなので頑張ろう。多分勝てます。もう、見た目は壊滅壊滅しました、多分。壁が溜まっているから大丈夫だけど、それでもやばいです。でももうムート生産できたので、確実ですね、これは。もったいない一撃は逃してください。正直もったいない一撃あれでもちゃんと何回もしてしまいました。なんかちゃんととかいう言葉が出てきた。ちゃんとミスりましたって。悲しい。でも意外とドラゴンも耐えます。嘘でしょ。最終兵器が死んでしまいました。
これは正直攻撃役というよりも貯めると攻撃役となるので、これはもう普段から使うとしたら進化の方がいいです。カムイはレジェンドストーリーで黒い敵が何体も出てくるので楽に倒せます。今私が手こずっているのはなんか判定なんかわからなかったけど、なんか赤ら顔となんかウサギン銀がたくさん出てくるステージがあるんですけど、ものすごく苦労しました。カットしたのはこれくらいかかるということは、まあ実際は本当に貯めれてたから楽に倒せました。これは事実。でもまた加速自動違うカムイも呼び出せるので勝利は確実です。結構お金も手に入るし倒せると思いますよ。皆さんは多分私よりも皆さんは強いと思うので、多分このチームでも勝てなかったらちょっとやり方を変えてみたらもっといいかもしれません。正直これ私の意見なんでいいのか分かりませんので、もう倒せました。じゃああとは倒すだけなので頑張っていきたいと思います。もう勝った方がいいかな。じゃあ負けそうになった時だけ見せますので、負けそうにならなかった時のため見せておきます。じゃあはい、じゃあ倒しました。これなるべくゾウたちをためないようにたまる前に倒した方がいいです。これでもやっぱゾウとかたまると押し返される可能性が、主力が死んだらもう負けですから、もうゾウが4体くらいたまる前に倒した方がいいと思います。さっきはギリギリドラゴンが仕留めてくれましたが、難しくなるので、この動画が参考になればぜひやってみてください。持っている方はぜひやってみた方がいいと思います。私の動画でも結構役立つことがあるかもしれません。なるべく1章のお宝と2章のお宝は集めた方が、これをもう2章の半分くらいは溜まっているので、せめても3章のお宝まで全部集めているという方はもうこのチームでやったら多分確実に勝てますので、ぜひやってみてください。それでは終わります。